おみやです。今回は桜市にあるニューこがねちゃん弁当さんに行ってきました。安くて美味しいと人気のお弁当屋さんということで、メニューなんですけれども、唐揚げやコロッケなどいろいろ入ったグルメ弁当やカツカレー、唐揚げ弁当やのりから弁当、ヒレカツ弁当などがあり、カツ重や中華丼、要予約の寿司弁当などがあり、単品でハムカツや唐揚げ、コロッケなどがあります。カップの味噌汁やお茶もあります。私は明太のりから弁当520円、ライス大盛りプラス50円と、単品でハムカツ1個150円と、イカフライ1個160円と、タルタルソース30円を注文しました。はい、というわけでね、買ってまいりました。早速開けていきたいと思います。さあ見てください、これ蓋からはみ出す、少しくらいはみ出したっていいさ、ミスターチルドレン状態ですね。醤油がついてきますね。はい、このようになっていて、唐揚げが3個、ちくわ天、桜大根にきんぴら、海苔が敷かれていて、下に明太子が入っていますね。そしてハムカツとイカフライ、ソースが入っています。では早速食べていきたいと思います。いただきます。まずはね、ちくわ天に醤油をかけていこうかなと思います。どんまいけるということで、まずは唐揚げからいきたいと思います。すいません、断面失礼します。しっとりとしたね、胸肉でしっかりとした味付けで、後からねすごい旨味がきますね。ガツンとね、ニンニクとか生姜が来るわけではないんですけれども、醤油の味というのがねしっかりしてますね。ちくてんですね。で、下にはね、海苔と明太子が。ふわさくのちくわてんでね、海苔と明太子がたまらないですね。明太子と海苔はね、ガツンとくるわけではなくてね、ちくわてんとね、唐揚げを引き立てるような、そんな味わいですね。そしてやっぱ、唐揚げがね、すごいご飯進みますね。桜大根ときんぴらごぼうがたまりません。さあ、そしてハムカツとイカフライなんですけれども、まずはねソースをかけていきましょう。イカフライにはねこのタルタルを。さあ、まずはこの大きなハムカツから。うん、うまっ。こちらも断面失礼します。結構ねちょい薄めのハムで、旨味がね凝縮したこの昔ながらのハムカツといった感じでね、大きめサイズで、これはうみゃーですね。そしてこの大きなイカフライ、肉厚でイカの味がグワッときますね。そしてこの衣の風味がたまりません。こちらも断面失礼しますが、すごい肉厚ですね。まさにこがねちゃん弁当さん、プロレスでいうところの黄金カード、ハルク・ホーガンやアントニオ猪木、アンドレ・ザ・ジャイアント対前田明、腰中四郎対三沢光晴、腰中四郎対高田信彦のような夢の黄金カードのような、そんなお弁当です。こがねだけに大きなね胸肉、これすごい分厚いんですよね。これがね3つは結構食べ応えありますよ。ご飯もしっかり入っています。のりから弁当も美味しいんですけども、何よりねこのイカフライとハムカツがもう個人的に超好みですね。ハムカツの旨味とかすごいですね。しかも朝の7時からやってるっていうところがいいですよね。すごい朝食になってます。美味しくて人気なのが納得の味ね。そういえばニューこがねちゃん弁当さんの駐車場なんですけれども、お店の横に場所なんですけれども、道の駅喜連川から車で約2分、県道74号線沿いにあります。おみゃはハムカツのように大きく薄くなってほしいわね。イカフライのように肉厚だけれども、おみゃと違ってイカフライの方が身長があるわね。完食です。ごちそうさまでした。はい、といったわけで、ニューこがねちゃん弁当さん、安くてボリュームがあって大変美味しかったです。他にも栃木店内の飲食店の動画を上げてますので、そちらもご視聴チャンネル登録よろしくお願いします。最後までご視聴ありがとうございました。ではバイバーイ。おみゃおみゃ歩き。
みゃおみゃおみゃがしらへい。